それでは本日のセミファイナルスペシャルシングルマッチ45分一本勝負を行ってまいりましょう。青コーナーです。原口知弥選手が入ります。鳥取だらずセンターを見に行きます。原口知弥がまずは回答一発ブレイクの動きに向かっていきます。どちらだいや、僕は繰り返して嵐弾次郎今日から発表3月今度はブレイクでございます。さあ超重量級鳥取だらずプロレス2人のシングルマッチ嵐弾次郎が腕を絞る。
人がいましたが、こういったプロレスのテクニック、基本的なテクニック、もちろんあるというところなんですが、もちろんパワーファイトの最後はそういったものが出てくるんじゃないかと思いますが、今はまだ静かに力比べ続いていきます。動かしていくのはどちらがぶつかり合っていく。まだ両者譲らない。肉の塊飛んでった。これはやばい。動けない動けない動けない。大ダメージだ。ああ、大ダメージだ。これは受け止めてしまったぞ。さあ、嵐さん場外へ飛び技を見せていきました。この2人に近寄るときまで選手からしっかり離れてご観戦ください。逆水平 B 音させる。お客さんが落ち着いて見られるようにできればリングの上でやってもらいたいところではありますが、さあしかし椅子に座らせて逆水平そのまま勢いで倒した。椅子はやめなさい、椅子はやめなさい。椅子で膝を踏みつけていく。さあラフファイト、センターウェイリバースのガンを奪っていきます。こういったこともできるんだよと嵐弾次郎。さあこれ椅子を持ってそのままぶつけていく。いい音をさせる。さあリング戻していくか。いやー、場外ランドで原口がレースを乱された。それが5分経過を受けて、嵐さんの攻撃が続く。運動をしていく。そのまま膝を抱え込むようにブロック締め付けていく。やはり大きな体の選手は膝がね、あまりよろしくないというのは現実でございますので、膝を下げてグラウンドに上がっております。さあ原口が悲鳴を上げる。ロープブレイク。ペースを握った嵐弾次郎、内もものあたりでしょうか、蹴りつけてきました。いやー、一個一
いうこと攻撃は嵐弾次郎的確に狙っています原口。さあもう一度今度は足を取って打ちつけるのは膝。さあ余裕の表情の嵐弾次郎。体幹といった部分では原口の方が若干大きいような気もしますが、キャリアやはり嵐弾次郎の方が上回っているか。エルボー原口も返していくが、いやしかし足を蹴られて悶絶。さあ真正面から蹴りつける嵐弾次郎が今度はアキレス腱がダメ。いやーちょっとこれは原口の力蹴りつけて体を落として悲鳴を上げる。さあそこについている藤原拓也が最終的に飛ばすが、ここでロックいく。なんとか立ち上がった原口さんがさあ雄たけびを上げながら原口も攻めるが頸動脈のあたりか張り手一発。エルボー3連発。距離を取って何とし原口の悲鳴にも似た雄たけびが帰ってきた。さあこれです。この規制を裏側のラリアット原口だ。さあ原口がセカンドロープから上から振ってきた。原口さあもう一発なるのか。体勢をここにセットしたセカンドロープ。いやここからもう一個いくのか。トップロープ。いやさせない。嵐弾次郎さんさせない。なんだ大きな2人がコーナーの上。危険だ危険だよ。落ちない。張り手。さあ嵐弾次郎何を狙う。どちらだ。危ない。自分の体重を持ったレッドリードタイム。これは厳しいぞ原口智也。時間10分経過。10分経過。しかし嵐弾次郎には届かないか。すごい音の逆水平。原口も胸を張って逆水平を受ける。そして打ち込む。両者真っ向から頭突きヘッドバット。
ランチの距離を取る。さあ、いった。やはりやっと逃げ場がない。そして今度はニュートラルコーナー、嵐弾次郎セカンドフップロープへ。そこから嵐弾次郎が降ってきた。これが決まってしまったか。肩を上げる。まだ余裕があるが嵐弾次郎走る。やっとなんとか腕を伸ばした。なんとか相打ちに持ってきた。両者が走って真正面から意地と意地がぶつかる両者だ。さあどちらが立ち上がるか。余裕を見せていた嵐弾次郎も打ち合い、真正面から打ち合っている時がかなりのダメージを負っていたのでしょう。両者ダウン。さあ頭をぶつける。口ではまだまだ余裕な口出してますけれども、結構辛そうだぞ。さあどちらだ。エルボー。いや真正面から打ち合っているからかなりきついか。立ち上がった嵐弾次郎が打ってこいと。ここでもまだ余裕を見せつける。サポーターを外すね。何もない肘でもうこっちもだ。骨が当たってる。意外と肩膝ついた。なんだ力がいけないんだ。一斗缶を持ち出す。しかし嵐弾次郎それには負けないぞと奪い返して、それでも来いと。ベコベコですけど。何をする。嵐弾次郎にブルーバスター。しかし耐える。さあどちらだ。弾次郎の力もこもってる。持ち上げた。評判の国プロレス。嵐弾次郎が投げ切った。さあ立ち上がってまっすぐに原口を見つめて走る。何やってんの。さ
17分21秒、17分21秒、原口知弥選手の勝利です。OPC のチャンピオンの嵐弾次郎に勝ったぞ。大金星だということは、俺もそろそろもう一度あれに挑戦してもいいんじゃないか。山口、お前の持っている SWA のベルトに挑戦させろ。お前、なんだそれは。なんだそれ。ただのベルト自慢だよ。すげえだろ。面白い。すげえだろ。お前が欲しいのは黒いベルトか白いベルトか、どっちがいい？どっちでもねえよっていうか、お前今日 SWA のベルトどうしたんだよ。家に忘れてきた。大切な膝のサポーターも今日忘れてきちゃった。今日は SRA のベルト忘れてきたけどよ、12月6日ダラズマニア2020、ちゃんと SWA のベルト持ってきてよ、お前の挑戦受けてやるよ。ただな、お前のもとにな SWA のベルトは渡らない。うるせえぞ。おい、次の間に合わねえ。絶対にお前の SWA を取って、そして俺の新しい社を作ってやれ。